TH の大月です。スポーツ障害について解説します。これは生まれつきの体型、先天的なものと、日常生活から来る動作、後天的なものにより人それぞれ体を使う箇所に偏り体の癖が生じるためです。この個々の体の癖により発生しやすい怪我や障害があり、根本原因も人それぞれ異なってきます。これはまさに体のバランスが偏っている証拠です。なぜ痛めたか、なぜ偏るかを自分自身で理解し、ご自身の体に合った正しい使い方を理解することで再発防止、またパフォーマンスのアップにつながります。特に中学生、高校生は成長期で体が急激に変化します。この成長期には怪我も多く発生しやすいので、自分自身の癖を理解し、体を正しく使うことで成長期の怪我などを未然に防ぐことができます。当センターでは来院された方のお体をしっかりと拝見し、不調の根本原因を分析して治療および豊富な指導をご用意しております。今回の内容についてはいかがでしたか？もし何かお困りのことがあったらお気軽にご相談ください。詳しくはホームページをご覧ください。